はい、どうもー。復活。さあ、ちょっとコメントで書いてまして、風邪をひいて、鼻がぐずぐずなっていましたので、ちょっとやれてなかったんですが、再開します。やりたくてね。で、ちょっとね、まあソウル失ったんで、戻りますよ。ちょっとね、言ってないところ忘れてた。コメントでもいただいてたんですけど、ちょっとやってないこと忘れてた。なんか屋根がね、続いてるところ、忘却の牢の、あそこ行けてないし、ちょっとコメントでいろいろいただいてたものから消化していきたいなと思います。よっしゃ。まずはね、青聖堂の、あの生意気なあのおっさんを倒してもいいとのことだったので、やっちゃいましょうか。あいつほんま舐めとったからな。あいつはやっちゃおう。こいつこいつ。もう一回一応喋りますね。最後のチャンス。最後のチャンスやわ。最後のチャンスやったやろ。あれ怒りおらへんな、こいつ。怒らないんか、こら。はい、お疲れ。はい、お疲れ。来た、青騎士の不走。いいじゃない。前作ではもう、役だったからね。ちょっと一回使ってみよう。うわ、強っ。これは、ステータス不足。ちょっと待って。技量が必要なのか。でも、うわ、ええなぁ。ええなぁ。こう、こう、こう。はい。突きは？あれ、突きできひんのか。おう。かち上げ。ジャンプ。え、これか？あれ？突き。突きはないか。え？突きのモーションがないか。そうですか。じゃあ、あんまりやな。まあ、いずれ使うかもわかんないですけどね。まだクラブの方に気に入ってるから、クラブにする。はい。じゃあ次のエリア行こう。どんどん別エリア攻略していきますよ。どうしようかな。じゃあ。あいつ1800しかソウル持っとらへんわ。偉そうに喋っとったくせに。しけとんな。しけとるわ、あいつ。そう。ここ。お？どこやったっけ？行ってないエリアと行ったのに扉に気づいていない部屋がありました。はい。石のやつも直さなあかんし、直してあげなあかんしな。確かアイテム取りましたからね。オッケー。この城壁から降りた右手の部屋。降りた右手の部屋。こっちじゃないよ。ここかい？ここは行ったぞ。あ、ここか。あったあった。確かに行ってない。死んでまう。
ここや。あれ違う？降りた右手。降りた右手。こっちのことかな。これ繋がってたエリアの対応の気がするんだけど。これで壺を投げるとか、ほいっとな。わあ、できた。できた。ほんまにできた。あ、かがり火や。やっぱ怪しかったもんね、ここ。ここやっぱ怪しかったもん。誰かいる。味方か。鍛冶屋さんくさい。宝箱山ほど。怖っ。え？敵か。味方や。鍛冶屋さんですか。Oh, why can't they all be this easy?危ないからそれを置け。火を火を。How brightly you burn. I ought to fetch a new ember. Flame, dear flame. すごい火を欲しがってるな。なんか種火アイテムが必要なのかな。ヘビーボール。どうやってここ置いたんで、ちょっと一応人のとこ来て悪いですけど、盗むだけ盗むか。サービスゲット。鉄の矢ゲット。かけらゲット。なんかアイテムが必要なんでしょうね。よし。まあ、これはじゃあ、これでいいや。いいやん。ここのことやったかどうかちょっと定かではないんですが、正直。ここと、ここしかないよな、でも。痛い。城壁から降りた右の部屋、ここしかないですよ。今回の動画探索パートですからね。こっちのことか？でもここは行きましたよね。ここは行ったんや。やーい。
扉もなさそうです。古びた鍵を使いました。あれ？使いましたが出たってことは開いた。ほや。来た来た。新しいとこ来ましたよ。あ、そう、ちょっと待って。装備をね強くしても基本的には囲まれたら終わりやから。あ、ここやん、ここや、ここや、この上に、この上に行きたかったのよ。そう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 、大うわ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 、いっぱいおる、いっぱいおる、いっぱいおる。ツインブレード、何それ、ツインブレード、かっこいい。骨の杖、骨の杖、骨の杖、どこ？骨の杖、武器ではない？これか。なんか違う。ソウルの器、何それ、ソウルの器ってなんか持ってたな。ソウルの器でしょ、開いてる、すでに開いてる。あ、ここに繋がってんねや。はあ、
はあ、はあ、はあ。なるほど。誰もいないかな？警戒しながら。ああ、ここ帰るんだ。やばい。ここか。ちょっと待ってね。まだ行きたいところがあるんです。転送で行こうか。マックダフの作業所。あいつマックダフって言うのか。多分なんかアイテム渡せば、鍛冶屋さんになってくれるんでしょうね。種火っぽいな。種火がどうたらこうたら言ってたからな。なんかそういうの取ってくるんでしょうね。前作は種火っていうアイテムがありましたからね。あれ？あ、違う。違う。ここじゃない。ちょっと待って。なんか違う。塔みたいなところに行くところですよ。だから、こっちか。罪人の塔の方か。勇者の間。ここにも、ここも行ってないところがある。マデューラから灰で大火盗への道に奇跡を打っていた女性がいるので先に立ち寄るのもいいでしょう。その人は喋りまくったような気がするからマデューラに来てはると思いますね。多分。あ、ここか。お、ラージクラブ来た。待って、ラージクラブ来た。ラージクラブ来たんじゃない？うわ、うわ、強っ。うわ、でかい。でっか。これもできんの？これで祭りできんのかな？わあ、あったあった。祭りできひんけど、これ、強くね？うわ、これええやん。これ、この二刀流でいこうかな。じゃあ、ラージクラブに変えて、これでいこうかな。ちょっといろいろ試してみます。あれ？左手バージョン無理なのか。あ、これ無理か。良さそうやな。でも左手につけた方がいいってことや。左手につけたらさっきのあれができるから、ま、疑似祭りができるから、その方が多分強い。こう。で、右と突きつつ左でガンジみたいな。ファロスの石、オン。これがラストファロスの石。うわ。いいの？何これ。ボーロー。音、めちゃくちゃ怖いやんけ。アンデッド！金ですね。姫様の金に近寄る。めっちゃ怖いやん。Tiniest pieces!
これ言うこと聞きおらへんかったやつがバラバラにされてるのかな。姉さん。Yes, just like so. To guard this bell for the prince's honor. Stay away, foul undead, or you'll be a goner. 魂やこれ。Stay back! It belongs to the princess, it do! 不死から治ったら、セリフ変わるかな。不死じゃないぞ、もう。ほら。ああ、ちょっとセリフ変わったのか。金盛りかな。制約を交わしました。はい。金の制約。金盛り。お前が金の近くにいれば勝手にお前を連れてくる。誰かが金に近寄ると指輪がお前を連れてくる。近寄るやつはバラバラにしてお前の曲をバラバラにする。あのパターンかこの間の森のパターンかな。めっちゃ死んでるやん。死体がすごいんですけど。この先闇霊に注意しよう。だから闇霊さんが入ってくるんですよ、ここ。ほら誰かいたよ。これは闇霊さんじゃないやろうけど。守っとるんや、これ多分。不審者のコール。下。めっちゃ穴開いてるな。姫様の鐘を拝みに行きますか。あいたー。大爆発したやんか。祭り。ラージクラブ二刀流行きたいな。そこなんかすごいモヤモヤしてるよ。あっちの。すんごいモヤってるよ、これ。どうやって行くんやろ。わし、いっぱいおる。マジか、サミッカ。嫌やね。嫌やな。回復したい。分断して、一匹ずつ止める。まずい。ちょっと縦に頼りきりや。ああ弓まで飛んできてる。まずい。強っ。うわー、悲しい、この死に方。強いな。いや、新しいエリア楽しいな。というか違うんですけど、僕が行きたかったとこと違うんやけど、大丈夫かな。先行っていいかな。まあでも行こうか。せっかくやし行こうか。
진짜 잘했더라. 어떻게 내 타고 쓸 거, 어떻게 내 타고 쓸 거. 아, 숨었다. 숨었다. 숨었다, 숨었다. 야바이! 아무나이. うわすっごいわ。ダメがない、ダメがない、回復して。冷静に冷静に冷静に丁寧にやりましょう。あー強い。落ちろ。よっしゃ、よし落ちた、ラッキー。これでだいぶ楽になる。上がってくるかな。上がってこないね。よし、ビッグなやつがおるから、どっかにおるから倒す。上がってきませんね。よし、これかい。鐘が鳴るのかな。おお、鳴った。え、変化なしか。いや、なんか動いてる。え、え、何の音。あ、そうか、あの下の扉が開いたんや、多分。うわ、行きたくねー。ほら、音。あ、ちょっとなんで爆発せへんねん。やばい。そこが開いたんでしょ、多分そこが。ほら、開いてる。ボスや。いけるかなこの装備で。とりあえず盾とこれでいくか。回復ないけどいけるかな。うわ、ガーゴイルさん。マジか、ガーゴイルさんじゃないですか。あー、マジか、懐かしいじゃないですか。弱いぞ。あー、2匹。そうやね、そんなことは許してくれませんわな。待ちいや、ちょっと待って、大量やなこれ。待ちいや、あー、ちょっと待って、待ちいや、うん。でも2匹ってなってないな。2匹扱いじゃないのこれ。ちょっと、というか、3匹っていうか、これ全部来るのか、もしかして。確かに1匹は大したことはない。でもエストビンない状態はきつい。お疲れー。ナイス離脱、我ながらナイス離脱。よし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 、ちょっと落ち着いていこう。楽しそう、これやった、やりたいな、これぶち殺したい。よし、これはでも後の方が面白いかな。先行ってない方行きますわ。
あれは後のお楽しみにしておいて、どこやったかな。あ、ここここ。ここ行ってない。なかったからね。ここよ。ここここ。この下が多分さっき言ったところだと思うんですよね。の章。タイマットつけるやつね。ガーゴイルきついなぁ。ただ超楽しそうやから楽しみで仕方ないですが、楽しみすぎるんやけど。よっしゃ行こうか。じゃあどうしようかなぁ。こっちの方がいいのかな、武器。ちょっと一回帰って。武器、どうしよう、あいつ。クラブの方が効くのか、剣の方が効くのか、はたまた槍の方が効くのか、尻尾切れるかもしれないですからね、剣の方がいいのかな。悩みどころではあるけど、あ、ツインブレードとか取ったな。ちょっといろいろ武器見てみようかな、取ったやつ。いろいろありますよ。いろいろゲットしたから、ちょっといろいろ見てみましょうか。パリングダガーはパリーしやすいやつでしょ。で、強いな。ハイデの騎士の特権強いな。バスターソード、ガーディアンソード、青の体験、グレートソード、リミター、鎧貫き、ハンドアップ。あれ？あれ？ツインブレードは、あ、これか。ツインブレード。あれ？あんま強くないな。なんか、盾なのか、あの盾的な能力がすごい。盾なのかあれ。あ、耐久度かなあれ。俺、耐久度ないな。クラブ、ラージクラブ。ラージクラブ、急に重いですね。やっぱクラブの方が、いいかな。ちょっと僕的にはね、敵をやる武器が欲しいっちゃ欲しい。まあまあいいや。クラブをさらに強化しましょうか。この無双の両クラブで、よし、レベルアップ。ここはどうしようかな。力アップ。ちょっとついでにやっとこうか。ちょっとついでにやっときます。あ、日が増えてる。ほんまや。
増えてますよ。ボス倒したからとかかな。これこれ。イエス。割れそうやねんけどな、ここ。この辺も隠し扉ありそうな雰囲気なんですけどね。ないもんはないと。ないよね。幻の扉ってメッセージがありすぎて、ありすぎてそこに引っかかりすぎんのもまた危ないよと、また面倒くさいだけよというアドバイスもいただいてたんで、やめときましょう。よし、ではいざガーゴイルへ。楽しみやなあいつ。悟空ですからね、強いやつと出会うと楽しいんですよね。あれだから早めに勝負仕掛けなあかんのやろうけど、最初からほぼ2匹は確定で出てたからな。2匹はほぼ確で出てましたからね。そこやんね。それをどう折り合いつけて戦っていくかですよね。まあ3匹目出てくるのも早かったしな。1匹処分できんのかな。めちゃくちゃきつそうな雰囲気はなかったけど、まあそれはこれからの僕次第ですか。ちょっとね、アイテムとか、ちょっとちょっと魔法剣的なやつもやってみたいんだね。これあ、大きく回復するか。こういうやつどれかいいのないかな。一時的に毒耐性、一時的に右手武器に魔法の力を与える。これやってみようか。あの魔法剣みたいなね、エンチャントって言うんですよ。これかっこいいからね、やってみたい。落ちた。スルーしてボスまで行こうと思ったら、なのでまた落ちる。スルーしてボスまでいけるかな。あー当たってない。黄金松屋に1個しかないから使いたくないし、これいってみよう。おお、うわかっこいい、光った。イエス。多分時間制限なんで、ここか。倒せる、押し込め。じゃあ うわっ、うわっす。もう一匹おんのよ、もう一匹おんのよ。あだだだだだ、
待って待って待って待ちなさいよ待ちなさいよ。やっぱり絶対ダメージ与えたやつからいかんと多分本当は。もうちょい相手。焦ってしまうな。焦ってしまうな。焦ってまうな。悪くないですけどね。悪くないな。ていうかめっちゃ楽しいなこれ。むちゃくちゃ楽しいこいつら。あーいいね。いいね。こういう勝負ですよやりたかったのは。ね、1対1ではね、もう燃えないんですよ。こういうね、痺れる勝負がしたいわ。楽しい。ちょっと、笑ってしまいますね。これから何回も戦えると思うと。いや、やめよう。魔法の力強いですけど、やめますわ。あんなもんに頼らなくてもいけるというところを証明してみせましょう。あれは強すぎる。ちょっとチートやわ。よっしゃ。おいや、まずは貴様が降りてくる。ここを叩きたい。クラブの人にだいぶ強いもんな。だいぶ強すぎますわ、これ。くっ、返してくる。見えてるんだよ。よっしゃ。ゆっくり行こうか。じゃん。祭りだ。じゃん、祭りだ。止めきれない、止めきれなかった。やばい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 。三匹になってる、三匹になってる。ああ。待って待って待って。回復回復回復。火入っとるな。大丈夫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 。落ち着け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 。回復しよう回復しよう。ジャンピングからの。あかん。オーナーオーナー。あんまり追いすぎるな。ふう。何匹よ今。どうなってんねんどうなってんねん。はあ、はあははあ、こいつかこいつ降りてきてもらわないとね。違うこいつや貴様違うどうぞどうぞそれどうぞそれどうぞどの人どの人どの人あいつや火入っとんな入っとんなあああああああ近づけへん。この人もいけるいけるいけるよし倒したえ何してんの何してんのわわわわわわあんなこともできるんすかマジか、うん、魔法の力入れてくるべきやったかな。いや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 ガイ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 。違うね。倒せるやつから倒していきたいね。そう。数多い。数多い。そうか。いやー、惜しい感じはするけどな。いや、盾は持たないっすわ。今回ちょっと盾じゃないわ。盾持っちゃうと、多分、
やっぱそれだけダメージ、ダメージがやっぱり入らなくなるんで、ダメージ重視でいった方が最終的には残りそうな感じ、いけそうな感じがするんで、回復はね、あのガン逃げ回復で十分だと思いますので、時間はね全然足りてるんで、あれでいこうと思うんですが、タタタタでやってもだあーやってもた。難しいな、あれ入っていく最中にも食らうんすよね。無敵じゃなくなってんのな。もったいない。これはもったいない。ジオンがしてる。すごい。燃やせんのかなあれ。もしかして。一回もう倒したくないんで、一回振って、一回こっちに振って、今や。食らってるけど。やっべ、背中に目が欲しいな。今何匹ですか？今2匹。今回あかん、今回あかん、マジで。に入って。さっきは一匹を早めに仕留められたからよかったんですけど。あいつか。違う違う。こいつや。チャンス。こいつや、こいつか。いない。降りてくるところを叩きたい。マジか、降りてこない。しかも違う。狙ってたやつじゃない？あいつか。気をつけ。ふふふ、楽しいな。こんな楽しいボスないわ。あいつや。ああ。け。今火吐いとる。難しいね。チャンスがない。
つっつ。いやー、なんか無駄な動きしてますね。惜しいところでこの仕留めきれへん感じ。なんやろなー、なんすかね、この感じ。縦で行こうか。なんか縦じゃない方がいい気がするんやけどな。まあ、一回行ってみようか、縦でね。縦じゃない気がするな。3回やるんですか。ちょっと待って、全然や、ちょっと待って、あかんかん。はい、膨れていっぱいです。やっぱ違う。立ていらん。もうちょっとダメじゃいらんかな。これでもまあ十分入ってる方かな。左に強い方つけてみようかな。いろいろ試行錯誤。いつも左からこうやるわけやん。だから左の攻撃力の方が有効なのかもしれんやん。これマジで火つけたいな。次松明に火つけてこよう。つけられへんかな。燃やせへんかな。こっち行けそうですもんね。ボス倒してから来るのかな。最初にまず調子乗って行こうとして食らうから、そういう動き見た方がいいね。祭りにするんやからこれで終わるんやもんね。これで終わるんやから、こんなに低くないはずやねんけどな。目安は 2回の祭りですわ。情報が出ます。あー、しまった、ボタン間違えた。ありがとう、待ってくれた、優しい。待ったなしやで、待ったなしやで。ありがとう。
仕留めろ。あとちょっとね、これが入ってないのがつらい。出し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 、止めてない。囲まれてるよ。一回広いとこ行かせて、一回広いとこ。やばい、落としてる。落ちてまうで。あーくっ、回復はもうない。待って、カメラが、カメラが。よしよし、まだダメージは大丈夫、ダメージ大丈夫、大丈夫、まだやれる、まだやれる。入ってや、火吐くな。そう、上から火きついな。待って待って、チャンスを、チャンスを、チャンスを待つ。あいつやな、チャンスか。本当に。回復して。もう回復アイテムないのよ。火やめて、火やめてよ。なんか、いいか。火怖い、火怖い。広いとこ行かせて、広いとこ。壊れたらきついな。あー、火ばっかりか。ふっ、火ばっかり、もうなんなんこいつら。一辺と火、一辺と三井くんやな、これ。完全三井くんや。よしよし、さあラストラスト。危ない。あ、まっすぐ来た。くっそ、まっすぐ来るか。大丈夫、来ない。ラストラスト、あと一祭り、あと一祭り。おーえー、もううわー、まだ来るか。最大のチャンス決めきれず。くぅ。カビラチエ。くぅ。ちょっと回復のアイテムなくなったやんか、めっちゃ。どうしよう。これ。どうしよう、これ。あー、やってもた。やっちゃいましたね。やっちゃったね。はい。さあ、動画移動します。次ももちろんガーゴイルさん。はーい。